どうも、隊長のケンです。ゴールデンウィークも終わってだいぶ気温も、上がって、暖かくなったんですけど、今日はキャンプなんですけど、今日はデイキャンプで、日帰りキャンプです。明日ねちょっと朝から用事あるんで、今日仕事を午前中で終わってご飯だけ、食べて、夕方帰ろうかなと思ってます。今日は和歌山の竹房橋で行こうかなと思って今向かってます。じゃあ、後ほど。一応現地に着きました。暑いですね。とりあえずタープを張ろうかなと思ってます。一応もう今日はもうダイヤモンド張りで、簡単に行こうかなと思ってます。これギリタープ、3メーター3メーター持ってきたんでこれ貼っていきます。一応こんな感じです。ちょっと風あるんでね、でこれあんまペグが効かへんのでちょっと石置いてるんですけど、まあなんとか、日帰りなんでなんとかなります。今日はコット久しぶりに持ってきたんで、ここでちょっとゆっくり昼寝でもしようかなと思ってます。ちょっと暑いんでちょっと水分補給、コーラ買ってきたんで、氷入りなんで氷を入れて、じゃあお疲れ様です。ほんまビールとかねうまいんやろうけど、あんま飲まへんのでこうなんです。こういう時はこれをね、ちょっと夏はこれですけど、ちょっとなんていうんですかね、メンズビオレ、このスッとするやつ、これでね体を
体を拭いてやると全然ちゃうんすよこれ。まだ時間が1時13時なんでちょっとゆっくりして、夕方に今日は焼肉やろうと思って肉買ってきたんで、まあ僕肉ばっかりなんですけど、もともと焼肉好きなんでね、今日はご飯も1合持ってきたんで、米炊いてがっつり焼肉食べようかなと思ってます。はあ、だいぶ暑いっすわ。暑いんでね、ちょっと裸足になりました。おやつタイムでチーズクラッカー、風がきつくてね、これダイヤモンド張り後ろから引っ張ってるやつも何回も倒れて何回もやらましてるんですけど、もう次倒れたらもうほっとこうかなと。ちょっともうちょっと火を起こしていこうかなと。火を起こしていきます。今日は白樺のこれでいこうかな。なんとかつきました。ご飯いきます。風がよし。炊けたみたいなんでちょっと蒸らしていきます。よいしょ。
そろそろ食べていこうかなと思います。今回はお肉買ってきたんで、牛肉と豚肉となんかセットになってるやつ990円、これ感じと、あとキムチとコクうまキムチ、これ1個でいいかな。ネギとタレ家から持ってきたんで、これちょっとニンニク買ってきたんで、ニンニクをよし割ってちょっフライパンで焼いていくので、油いるかな。ちょっと油ひいて、いわゆる牛からね、やっぱりカジキチュウ蓋してもらそう。とりあえずあれ持ってないか。よしよし、いい音しましたね。ご飯使いかけてるのかな。ご飯おお、いい感じに炊けてる。いい感じに、ちょうどいい感じ。いただきます。最高のサクじゃないの。いただきます。キャンプは肉やね。豚行く豚。豚は塩です。
塩コショウ、塩、これご飯マジでうまいな。うまい。こんなもんでした。結構柔らかい。キムチですね。この豚柔らかいな。牛。最近なんかキャンプブームがなんかちょっと廃れてきたみたいな、よく聞くんやけど、どうなんや。まあ俺にしたらその方がキャンプ場もちょっとすくんでええかなとは思うんだけど、コロナでねやっぱりみんなこう旅行とかできへんかった分、キャンプとかね早くてみんなキャンプこう行き出したと思うんやけど、今はもうな旅行も行けるし、外も別に普通に出れるようになったから、キャンプ行く必要ないっちゃないんだけど、確かにほんま軽量園地とか行ったら去年よりちょっと空いてる気するけどね。やっぱ牛や。そろそろ夏だね。キャンプもそろそろ夏はしんどいんで。なんやかんやで食べきれそうです。あとはちょっとゆっくりまったりしようかなと思ってます。一応
ランタン持ってきてるんで、まあ暗くなっても全然平気なんで。